监视器画面里，暴雨加上狂风呼啸而过，甚至有路边大树直接被连根吹断。凤凰台风在12号逼近冲绳石垣岛一带，狭带的惊人暴风还将停车场内的汽车直接吹到上下颠倒。甚至在距离台湾仅有200多公里的小冰岛，还被捕捉到刮起龙卷风的瞬間，令当地居民心惊胆跳。階段の下にある自転車とか結構止められてる。とにかくすごい音で飛行機がなんかこの辺飛んでるみたいにうわーっていうびっくりしました。虽然凤凰已减弱为热带性低气压，但它的外围环流仍可能在13号为冲绳、奄美大岛等地带来最多每小时50毫米左右的降雨。气象单位也提醒当地不可大意。但将镜头转到本州关东地区，12号则出现今年入秋以来的最低温。今日からコートデビュー。そうです。乾燥肌なんで、結構手とか赤切れとかかかとも割れ始めたんで、これ本当に寒いんだなって思いました。面对日本气温直落，民众除了想品尝如关东煮等热食暖和身体，各地超市里从火锅汤头到生鲜食材等品项，销量也跟着明显提升。定番ですけど、タラでしたりとか、タラの白子、渡りガニとか、鍋に簡単にこう入れてね、出汁が出ますので、かなり売れてますね。18度を下回ってくるとやっぱり肌寒いな、温かいもの食べたいなっていう心理が働くので、他にもねメニューは充実してるんですけど、やっぱりこの寒い時期になるとおでんメインで、10月の下旬ぐらいからはもうおでんのお客さん増え始めたなという感覚ですね。气象单位则预告，由于冷空气持续笼罩，13号从关东的东京、茨城到长野等地，最低气温恐降至5至9度左右，民众也得留意剧烈温差影响健康。民视新闻吴路景综合报道。